長崎駅到着。こんな感じ、超近代的。今回は JR 九州の特急二つ星に乗車します。在来線乗っていきますよ。二つ星14時53分発武雄温泉駅です。もう気動車の音がします。二つ星来ました。ここが1両丸々サロンカーかな。すごいですよね。ここは障子がこんな感じ。車止めがありますね。そしてこれ二つ星、見た目もかっこいいですね。それでは早速車内を見ていきましょう。1号車にある多目的男女トイレです。フリースペースと荷物棚ですね。2号車へ行ってみます。何やら音楽がかかってますね。すごいとしか言いようがないですね。豪華すぎる内装です。照明やインテリアまで凝ってます。カウンターがありました。グッズ等の販売ですね。もちろんドリンク、おつまみともここで買えます。地元の日本酒、後ほど。ソフトドリンクその他冷蔵庫に入ってます。車内の安全確保のため危険物の持ち込みは禁止されています。それでは出発です。定刻通り14時53分長崎駅発。大村湾大便のルートと時刻です。長崎県から佐賀県を走ります。JR 九州 D&S 列車の旅。まずはこれに乗ってみたかった。午前便は有岡街沿いのルートです。午後便は大村湾沿いのルートが人気で乗りました。人気の理由はこれですね。 JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。なんといっても車窓からの大村湾。二つ星4047武雄温泉駅です。どんな景色か楽しみですね。諫早です。お客様にお知らせください。それからクライマックスは危険な行為を発見した場合や休業のお客様がいらっしゃる場合などはこの夕日の絶景ですね。非常ボタンを押して運転士または客室乗務員に。それでは臨場感ある車窓とグルメをご一緒に楽しみましょう。どうぞよろしくお願いいたします。特急二つ星4047にご乗車くださいましてありがとうございます。この二つ星4047の名前の由来は
九州の観光における佐賀県、長崎県の2つの星をキハ4047型の車両で巡りながら西九州エリアの魅力を感じていただきたいという思いが込められています。本日皆様の旅のお手伝いをさせていただく運転手は藤吉、客室乗務員は松崎斉藤です。ご用の際は声をおかけください。停車駅と到着時刻のご案内です。次の諫早には15時30分、新大村16時5分、廃棄17時9分、有田17時23分。早速アイスソルベブルーと長崎の地酒買いました。500円ずつで1000円です。いただきます。
ネル内もいい雰囲気です。やっと自分の座席に行きました。3号車 14D 海側が運よく取れました。で、そ
方向右側では地元の方々が手を振ってお見送りしてくださいます。ぜひ皆様の車内から大きく手を振りください。JR 京浜をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急二つ星4047武雄温泉駅です。列車はすべて指定席です。次はハウステンボスです。です。降り口が右側です。ハウステンボス駅到着でございます。発車は17時4分です。ハウステンボス駅、すごいですねこれ。おお、あれだ、あれです、ハウステンボス、見えますでしょうか。そして二つ星、こちらです。皆さん撮影に殺到します。の魅力を知るきっかけとなれば幸いです。皆様のまたのご乗車をお待ちしております。お気をつけてお参りください。May I have your attention please? We will arrive at the final destination Takeo Onsen in a few minutes. Please make sure you have all your baggage with you when you get off the train. Thank you for riding JR Kyushu 二つ星4047 today. We look forward to seeing you again. 終点武雄温泉到着です。最高ですね、二つ星。また乗りたい。皆さんも乗ってみてください。ちゃんちゃかんちゃん。旅チャンネルいてくれてありがとう。じゃん。